こんにちは。春の日本語ポッドキャストのお時間です。はい。ということで皆さん、今日は大人気シリーズ、日本人がよく使う口癖パート3です。日本人の会話とか、ポッドキャストとか聞いてるときに、教科書には載ってないけど、なんかよく使う言葉とか、よく聞く言葉ありませんか？それを日本語で口癖っていう風に言います。で、今までですね、たくさんの日本人がよく使う口癖紹介してきたんですが、今日も皆さんに5つシェアしていきたいなと思います。今日皆さんに紹介する口癖は、〇〇さっていうさという言葉と、あとは一旦、一応、〇〇と思う、なんですけど、これ皆さん今聞いてどう思いますか？これって教科書とか辞書とかに載っているような意味とは全く違うような使い方を日本人結構します。この動画を見ていただけたら最後には皆さん自然な日本語に近づくことができるかなと思うので、はい、ぜひぜひ一緒に最後まで楽しんでいってください。それでは行ってみましょう。はい、それでは早速一つ目なんですけど、一つ目は〇〇さっていう言葉です。これ皆さん聞いたことありますか？多分、私と舞ちゃんの会話の動画とか見てもらうと、二人ともめっちゃ使ってます。で、これ使い方としては、今日さ、実はこんなことがあってさ、それでさ、仕事しててさ、こう思ったんだけどさ、みたいな風に。これって何回でも出てきます。その一つのフレーズの中で何回でも使えるんですよ。で、じゃあこのさあってどんな意味って思うかなと思うんですけど、このさあっていうのには特に意味がありません。そう、これって全く意味がないんですよ。本当話を始める時とか、話を続ける時とか、英語とかだったら you know みたいな感じで、本当に間に入ってくるだけの言葉なんです。なんだけど、これめっちゃ使うんですよ。で、これを確かに日本人はめっちゃ使うんですけど、ハン君とか、日本語が上手な外国の人って全然使わないなっていうイメージがあるので、これぜひぜひ自然な日本語に近づくための第一歩かなと思うので、はい、皆さんちょっと使ってみてください。で、使い方っていうのはもう本当にめっちゃ簡単です。今日さ、こんなことがあってさ、それでさ、こう思ってさ、どう思うみたいな感じで、間になんとかでさ、こうでさ、みたいな風に入れるだけです。で、これもちろん、入れるところが変だと違和感が出ちゃったり、なんか変なところにさが入ってるって、なっちゃうかもしれないんですけど、全然これって間違えても悪い意味になったりすることはないので、ぜひぜひなんかこう友達との会話とかで使ってみてください。やっぱりこう、まず使ってみる。アウトプットすることで、できることもできないことも、自分がこう、しっかりこう、理解して学習を進めることができるので、はい、ぜひおしゃべりする機会とかがあれば、はい、なんとかでさってちょっと使ってみてください。で、ただ一個注意事項があります。これ、目上の方、先輩とか上司とかに、話しかけるときとか、こう話をするときには、なんとかでさっていうのは使わないです。これは日本語のタメ口です。なので、同世代、タメ口で話すことができる相手にしか使いません。そこだけ一個注意してください。はいですね。ということで、じゃあ次、早速二つ目に行きましょう。二つ目は、一旦です。一旦ってわかりますか？これもめっちゃよく聞きます。で、意識して使ってないから、私もよくこの動画を編集してると、私とか他にコラボした友達とかもみんなめっちゃこの一旦って使ってるんですよ。で、結構邪魔なのでピッて消しちゃうんですけど、これまずどうやって使うかなんですけど、使い方が2つあります。で1つ目なんですけど、1つ目は正しい意味として使います。この一旦っていうのは、とりあえずとか、あとは一回ここで区切りますみたいな意味を持っているんですが、例えば一旦帰ります。一旦やめよう。一旦考えよう。一旦ここで休憩。みたいな風に、一旦とりあえずみたいな感じで使うんですね。で、じゃあもう一つの意味って何だろうって言ったら、日本人は結構、意味なく使います。一旦、これやっとくみたいな感じで、なんかこう考えながら喋るときに、一旦って言ったりします。
とか、あとは、今めっちゃ喉乾いてめっちゃ水飲みたいとか、ご飯食べたいとかっていう時に、友達に、ご飯食べたい、お腹空いた、めっちゃ喉乾いた、なんかお茶飲みたい、みたいな風に言うんじゃなくて、一旦お茶飲もう。一旦ご飯行こうみたいな感じで、なんかこうちょっと会話を和らげながらリクエストする時とかに、一旦ご飯行こうみたいな感じで、この一旦を使ったりします。で、この一旦っていう言葉は、敬語でもタメ口でも関係なく使うことができます。で、ただ、さっきみたいに、友達に、一旦ご飯行こうみたいな感じで、ちょっとふざけて一旦っていう言葉を入れちゃうときは、タメ口だけにしてください。でも、それ以外、この一旦帰ります。一旦やめよう。一旦ここで休憩しましょう。みたいな、今一回ここで区切りましょうとか、今はとりあえずみたいな風に正しい意味で使うときっていうのは敬語で使っても OK です。これ日本人めっちゃ使います。一旦って言葉本当に編集してると毎回大量に出てくるんですよ。なので、本当にこの一旦っていう言葉、なんかこうスムーズに使えるようになると、よりなんか日本人らしい自然な日本語に近づくかなと思います。はい。そしたら次、3つ目なんですけど、3つ目は一応です。で、これ私ちょっと考えてみたんですけど、外国の人が難しいって思う言葉のランキングに入りそうだなっていうくらい曖昧なニュアンスでした。なので今ちょっと一生懸命説明するんですけど、ちょっと難しいかもしれないです。まず、使い方としては、正しい意味としては、念のためとか、もしものためにっていう意味を持っています。なので、雨が降るかわからないけど、一応傘を持っていく。みたいな風に、雨降るかわからない。でも降るかもしれないから、念のため傘を持っていく。っていう時に、一応傘を持っていくっていう風に言います。で、他にも、これ大丈夫かもしれないけど、念のため確認しときたいなって時は、一応確認します。だし、予約しなくてもお店入れそうだけど、まあ、もしものこともあるから念のため予約しとくか。一応予約します。みたいな風に使います。で、これ何が難しいかって言ったら、この一応って、これ以外にも使うんですよ。正しい意味だとさっきみたいに念のため、もしものためにっていう意味があるんですけど、一応って考えながら喋るときにも使います。なんか、みたいな感じで、一応、まあいいんじゃないみたいな感じで、一応、みたいな風に、考えてますよっていう時にもこの言葉を使うことがあります。で、私もこれ知らなかったんですよ。自分が喋っている動画をこうやって編集する中で、私って考えながら一応って言ってることあるなとか、あとはコラボしてくれた人とか、みんなの言葉もそうやって注目していくと、一応っていうその正しい意味以外でも、こう、って考えてる時とかに一応っていう言葉をたくさん使っているなっていうことに気がついて、皆さんにシェアしたいなと思いました。で、ただ、一応って本当に、どうやって使ってるっていうのが簡単に説明できないなと思ったんですね。なので、なんか、みたいな風に考えながら使ってもいいですし、あとは自信がないとき、その自分の考えとか意見とか、あとは自分が作ってきたもの、やってきた仕事とかに自信がないときにも、この一応ってちょっと保険みたいな感じで使うことができるなと思いました。例えば、一応これ作ってきたんですけど、どうですかね見てみてもらっていいですかみたいな風に使うことができたり、あとは、一応私はこう思ったんですけど、皆さんどうですかとか、あとは、一応私このお店がいいなと思ったんですけど、ちょっと見てみてくれませんかみたいな風に自信がない時、でも私はそう思ったとか、これがいいなと思ったとか、これをやってきたとかっていうものを誰かに伝えたい時に一応って使うこともできるなと思います。はい。で、実はこの一応ってタメ口でも敬語でも全部使うことができます。今言った、なんていうんですかね、使い方は全部使うことができます。で、お仕事でも実はこれ多分毎日使ってるかなと思うんですね。なんか、一応確認しますとか、一応メールでも送っておきますとかですね。電話で全部伝えたんだけど、でもそれだけだと不確実だから、一応メールでも同じ内容を送っておきますねとか。
そういった風に使います。なので、この一応なんですけど、結構聞きます。多分日本に住んでいる方とか、日本に来たことある方とかだったら、絶対1回は聞いたことあるどころか、多分毎日1回は聞いてるんじゃないのかなっていう風に思うくらいよく使う口癖です。はい。ぜひぜひこれも、使う機会がある方、使ってみてください。はい。ということで次4つ目です。〇〇と思うです。これ日本人めっちゃ使います。日本人の性格的に〇〇だって断言することってあんまりないんですよ。なんかこう断言することってちょっと自信がなかったり、相手を傷つけちゃうかもしれないので、〇〇と思うみたいな風に、ちょっとこう私の考えではこうなんだよみたいな風な伝え方をすることが多いんですね。で、例えば、これ食べてみた。美味しいな。これをじゃあ誰かに振る舞おうってなった時に、これめっちゃ美味しいから、ぜひ食べて。じゃなくて、これ作ってきたんだけど、美味しいと思うから、ぜひ食べてみて。みたいな風に。多分美味しいと思う。みたいな。ちょっと自信がないけど、私は美味しいと思ったから、あなたにも食べてほしいんだよ。みたいな風に使うことがあります。で他にも、この洋服どう可愛くないって言われた時に、めっちゃ可愛いっていう時もあれば、その子が買うかどうか悩んでそうだなって思った時は、私はめっちゃ可愛いと思う。可愛いと思うけどどうみたいな風に、私はこうだけど、あなたが今悩んでる気持ちも知ってるよ。だから、私はこう思う。あなたはどう思うみたいな風に、可愛いと思うってこう気持ちを伝えることもあります。はい。で、これなんでって思うんですけど、やっぱり日本人って言い切らない文化があります。で、少し柔らかく聞こえるような表現を日本人は好んで使うことがあるので、やっぱりこの〇〇と思うっていうのをたくさん使っちゃうのかなと思います。他にもこう仕事をする中で、やっぱりこう仲間同士でしっかり話をしなきゃいけない時もあるじゃないですか。で、そんな時に、あなたはこうだよ。もっとこうしなきゃダメだよって言うと、相手からしたら、なんでそんなこと言われなきゃいけないの私だって頑張ってるのにってなっちゃうかもしれないですよね。なので、日本人って結構私はこう思ったんだけど、何か悩んでることないとか、そんな風に、柔らかく相手の気持ちを考えながら喋ることがあります。なので、これなんか結構ニュアンスみたいなところもあるけど、結構使いやすい言葉かなと思うし、日本語を勉強してる方と話すと結構上手に使えてる方が多いです。ぜひぜひ、これからですね、日本語を話していきたいっていう方、まずは〇〇と思います、みたいな風に喋る方法を練習してみていただけたらいいなと思います。はい。そしたら最後、5つ目なんですけど、最後は、です。うんうんってよく言いますよね。この運ってめっちゃあるんですよ、種類が。これ私も編集してて気づきました。まず例えば、うんですね。これはオッケーって意味です。例えば、どっか行こういいよみたいな感じで返事みたいに使います。で、これはまあよくありますよね。で、二つ目が、うんうん、うんうん。これは話を聞いてますっていう表現です。相槌って日本語では言うんですけど、タメ口ですね。っていうのがタメ口なので、友達同士とかの会話でしか使わないんですが、友達がなんかこう話してる時に、うんうん、うんうん、うんうん、なるほど、みたいな風に、あなたの話聞いてるよっていう、意思表示ですね。っていうので、このうんうんって使います。で、三つ目が、うーん、です。これは悩んでる時とかに使います。どうしようかな。いいと思うんだけど、みたいな風に、って使います。これはもう悩んでる。とにかくどうしよう。どっちがいいかなみたいな時に、って言います。はい。で、4つ目が、です。これは、どういうことなんて言った聞こえなかったみたいな時、聞き返す時とか、いろんな時に使います。何みたいな風に使いますね。で、これ面白いポイントが、なんか日本人は相手の話を聞きながら、うんうん、うん、へえ、なるほど。うーそうなんだ。へえ、マジでっていう風に、リアクションをたくさん取るんですよ。で、これ結構外国の人とかからすると、もしかしたらちょっとびっくりしちゃう。なんかわざとらしいとか、オーバーリアクションに聞こえちゃったりとか、ずーっとうんうんって言ってるので、なんかずっと喋ってるなってなっちゃうかなって思うんですけど、日本ではこの相槌を打つっていうのが、ちゃんと聞いてますよっていうサインなんですね。なので、じーっと
っていう風に聞くことはあんまりないです。授業とかでは、なるほど、くらいちっちゃいリアクションはするんですけど、基本は静かに聞きますね。なんだけど、友達同士との会話とかでは特にやっぱり、うんうん、うん、ああ、そうなんだ、みたいな風に、このリアクションとかを取ります。これはめちゃくちゃ大事です。やっぱり何も言ってくれなかったり、うんうんとか言わず、じーっと見られながら、話を聞かれちゃうと、あれ、話が面白くないのかな、聞いてるかなみたいな風に、話しててちょっと不安になっちゃうんですよ。これはどうしても文化が原因かなとも思うんですが、もし今日本のお友達がいる方とか、日本人と会話をしてみたい方とか、あとは日本に今引っ越そうかな、ワーキングホリデーに行こうかなとかっていう方は、ぜひぜひそのリアクションを取るみたいなところ、ぜひぜひ練習していただきたいなと思います。私も今、その日本語で会話をするときのリアクションに使える言葉、フレーズ集みたいなのを動画で一個作ろうかなと思っているので、はい、ぜひちょっとそれも待っていてください。はい、ということで今日は日本人がよく使う口癖パート3ということで、皆さんに5つ紹介していきました。まず1つ目が〇〇さです。これは今日さ、こんなことがあってさ、それでさ、みたいな風に話をつなぐ言葉だったり、言葉と言葉をつなぐ言葉だったりします。で、二つ目が一旦です。これは、とりあえずとか、一旦ここで区切りましょうっていう時にも使います。で、他にもこう考えながら喋る時とかにも一旦っていうのを使ったり、あとは友達と、一旦ご飯行くかみたいな風にちょっとふざけて使ったりすることもあります。で、ふざけて使う以外に関しては、全然こう上司とか先輩とかと話すときにも使って OK です。ただ、ふざけて一旦ご飯行こう、一旦お茶飲もうみたいなときは友達とだけにしてください。で、そしたら次、三つ目なんですけど、三つ目が一応です。これは念のため、もしものため、みたいな風に使います。他にも、自分が作ったものとか、自分がやったこと、自分が思っていること、考えていること、そういったものに自信が持てないときに、一応っていう風に使うことがあります。そしたら次4つ目なんですけど、4つ目は、〇〇と思うです。これは柔らかく意見を相手に伝える表現の仕方です。いいと思う、可愛いと思うみたいな風に、日本人ってどうしても断言する、言い切るっていうことを避ける文化があるので、〇〇と思うみたいな風に、私はこう思うよみたいな風に伝えることがあります。はい。で、5つ目が運です。これは本当にたくさん種類がありましたね。うんっていう返事みたいに使う時もあれば、うんうん、相槌ですね。っていう風に使うこともあります。他にも、うーん、どうだろうっていう風に悩んでるよっていうのを伝えることもできれば、なんてみたいな風に聞き返すこともできます。はい。ということで皆さん、日本人と話していて、この言葉よく聞くけど意味がわからないなとか、なんか教科書にある意味と全然違うような使い方してるなっていうもの、何かありますか？なんかあれば、ぜひぜひコメントでリクエストで送ってください。はい。で、これからもこの口癖シリーズは続けていこうかなと思うので、もし聞きたいエピソードとかあれば、ぜひコメントで教えてください。はい。ということで今日の動画は以上になります。また次回の動画でお会いしましょう。またね。